くな。暑いな。
塩はなきゃいかんのか。ちょっとでかすぎたかな。風向き悪い。風向き悪い。そんなに辛くなくていいからこんなぐらいでいいかな。あ、行ってみよう。いけそうね。こんなもんでいいかな。よし、伸びた。
そうやった。ちょっとどかそう。よし、どうしようかしらで。よいしょ。完成。よし。どんなもんかね。もうちょっと塩が欲しい。うん、うまっ。うまかった。さーて、あとは片付けて帰るか。ああ、そっか、竹も焼いとかんといかんな。おお、すげえ。茹でた後の竹ってこんな風になるんだ。知らんかった。